うん。あっち。あっちな。見えない。
取ってよ。ねえねえ。あ、明るい。これはいい。待て。復活するかね。おい。うん、大丈夫。うん。お疲れ様。よいしょ。皮膚希望どこ行った？皮膚希望どこ行った？皮膚希望がないんで。あった。明かりを探そう。皮膚希望どこだ？皮膚希望がない。皮膚希望どこ行った？ないので、マジないよ。ちょっと待って。じゃあ、こっちからまた持ってこよう。
種があれば復活します。なんでこんなポンコツなん。よし。やめて。残るけど。ポンコツさん、困ります。ポンコツでは困ります。やめた。はい、ふう。いや、しょうがない。いやいやいや、これが。薪が良くないっていうのもあるね。皮膚希望どこ行ったん？そろそろ出てきてくれ。今のうち出てこい。ついて。もう一回やる。もう一回やる。ます。やり直し。やり直し。やり直し。ナイフどこ行ったかな。マジがつくぜ。油断も隙もあったもんじゃねえぜ。明かり確保。で、こんにゃろ。大好き。ムカつく。ブラックバス釣れません。ムカつく。いや、ムカつくんす。ケンタ、
もない。あったらもっと普通のことも解決する。俺のひよきもどこ行ったん？